yourself for the coming battle. ちょっと見なすよ。どうだ、ほらすな。はい、
ぞ。ほら出番ですよ。何を勝手に話を進めているのですか。なぜこの私が恩知らずの裏切り者を助けなければならないのです。そんなこと言ってる場合じゃないだろう。今は一人でも仲間が欲しいじゃないか。確かにベジータならばそこそこ役に立つだろうな。気乗りはしませんが仕方ありません。戦闘力だけはありますからね。今回だけは特別に助けてあげるとしましょう。いたいた。おいベジータ、生きてっか。やはり意識はないようだな。それにしてもこの顔を見ていると怒りがこみ上げてきますね。今のうちに息の根を止めておきましょうか。何を言い出すんだ。話が違うぞ。待て、揉めている場合ではないぞ。いいところで邪魔が入りましたね。まずはあちらを片付けるとしますか。ほら、すな！
突入を。どうだい、ここですよ、見なさい。どうだい、長い手だ。みんなで協力して21号をやっつけようぜ。おい、ベジータ、聞こえてっか？うるさい、聞こえている。言っておくが、俺は協力せんぞ。え、なんでだよ。おめえ21号と叩きたくねえんか？問題はそこじゃない。どうやら私たちがいることがお気に召さないようだな。まったく、それはこちらのセリフですよ。誰が好き好んでサイヤ人など。はぁ、あ、やっぱりこうなった。ベジータとフリーザはお互いに恨みも根深いだろうからな。でもよ、フリーザ、そんな嫌がってばっかでいいか？おめえあんまりわがまま言ってっと、また中にいるやつに動き止められちまうぞ。ベジータ、気持ちはよくわかるが、今は恨みを持ち込んでいる場合じゃない。そうだぞ、21号は本当にヤバいやつなんだ。俺たちも力がうまく出せない状態だし、これしか方法はないんだよ。お前はバカではない。今何を優先すべきかわかっているだろう。もういいです、折れてあげましょう。今は少しの時間も惜しいですし、ベジータさんは反逆さえしなければ手駒としては優秀な部類ですしね。好き勝手言いやがって。俺だって好きで貴様と組むんじゃない。仕方なくだということを忘れるな。あのフリーザと一緒に戦うことになるなんて、ほら驚いたぞ。ソン、あまり奴に気を許すなよ。あれは良識のある人間がコントロールしているに過ぎないからな。
フリーザたちは生まれついての悪党。改心するなどありえん。いつ地球を破壊するかわからない厄介なやつであることに変わりはない。そうだな。そういえばセルもフリーザも地球をぶっ壊そうとしたし、その点ベジータはもう大丈夫だけどな。くっ、昔のことに触れるなと前にも言っただろうが。とにかくあいつらが改心する可能性は万に一つもない。ベジータとは違うということを肝に銘じておけよ。そうだよな。あのフリーザたちが急にベジータみてえになっても持ち上げるし。無駄口を叩く暇があったら集中しろ。目の前に敵がいるんだぞ。わかってるって。あなたたちが私に従う日が来るとは思いませんでしたよ。勘違いするなよフリーザ。俺たちは貴様の部下になったんじゃない。ええ、もちろんですよ。あなたたちのようなわがままな部下はこちらから願い下げですからね。オラだってやだぞ。戦う前に変なポーズしたくねえしな。変なポーズ？一体何の話です？ほら、義乳特戦隊だっけ。あいつらみてえにしなきゃなんねんだろ。あれは私の指示ではありません。義乳さんたちの個人的な趣味です。そうなんか。ほら、おめえの部下みんなあれをやるんだと思ってたぞ。てっきりベジータも昔は。誰がやるか。あんなみっともない真似俺は意地でもしないからな。そんな話
今はどうでもいいでしょう。どうせあなたたちと手を組むのもあの憎たらしい女を倒すまでです。さっさとこの不愉快な時間を終わらせましょう。言っておくがベジータ、俺たちは貴様がフリーザ軍に戻ることを認めたわけではないからな。ふん、くだらん。俺はそんなものに興味はない。くだらんだと？フリーザ軍をバカにするのか！ベジータめ、なかせやれ。隊長、ベジータのやつここでやってしまいましょう。やめんか！ギニュー隊長、どうして？お前たちの気持ちはわかるが、今ベジータはフリーザ様の配下。それを傷つけるということはフリーザ様に逆らうも同然だぞ。け、命拾いしたなベジータ。そのセリフそのまま返してやる。なんだと？ベジータのくせに。とはいえ、ベジータ、貴様の態度は何だ？再び部下に加えていただいたことを感謝し、恩情に報いようと思わないのか？恩？そんなもの感じる理由もない。フリーザはいずれ俺が倒すんだからな。何を言うかと思えば、寝言は寝てから言え。ならそれができるということを証明してやろうじゃないか。俺の実力をよく見ていろ。貴様ら雑魚でもわかるはずだ。A fierce showdown is about to begin!
交代だ。このベジータ様を失望させるなよ。かまりやがれ。はい、ラッツ行くぞ。どうだ、エロー、来い、行くぞ。くそ、よりにもよってフリーザと手を組むことになるとは。そう言うなよ。俺だってまだこの状況が信じられないんだから。そもそも奴らはなぜカカロットの話に乗ったんだ。リンクを解除しても力が出せなければ何の意味もないだろう。ああ、それはフリーザたちが勘違いしてたからだよ。まあ、悟空が装置のことを理解できていなかったのも原因だけど。ん？どういうことだ。俺たちがフリーザと戦えたのは装置の出力を限界まで上げたおかげなんだ。でもその効果は一時的なもので、すぐに元の状態に戻っちまう。しかもこれ以上装置を酷使すると壊れるだろうってブルマさんが。なるほど。つまりその手はもう使えないということか。そういうこと。それなのに悟空はそのことを忘れてたみたいでさ、装置のおかげで自分は自由に戦えるなんて言っちゃったから。もういい。それよりも今は目の前の敵だ。フリーザたちの手など借りなくても肩をつけてやる。あ、そ、ハッ！
どうやら孫悟飯だけではないようだな。まったく、またクローンですか。いい加減飽きてきましたよ。孫悟飯を倒すのはこの私だ。あんな雑魚に獲物を奪われてたまるか。ってわけなんだ、ご飯。なるほど、事情は分かりましたけど、本当に大丈夫なんですか。フリーザやセルと手を組むなんて。ほう、息子の方は多少はまともな考え方ができるようですね。手を組もうと言い出したのは孫悟空だ。今さらそんなことを言っても遅い。セルのやつはオラたちみてえに十分な力出せねえし、フリーザは中にいるやつのおかげで悪さもできねえんだ。大丈夫だって。リンクという技術ですか。どうしても納得いかないなら少し考え方を変えればいいさ。敵と戦いながら俺と一緒にセルとフリーザを見張ると思って。なるほど。そういうことなら僕にも協力させてください。しっかり聞こえていましたが、まあいいでしょう。そのくらいの警戒心も抱けないような間抜けは邪魔なだけですからね。今のお前の敵は僕じゃない。それくらい分かっているんだろう。今のお前がどの程度のものか確認しようと思ってね。あの圧倒的な力は感じられないが、心までふぬけになったわけではなさそうだ。そんなに今の僕の力を確かめたいなら
この戦いを通して見定めればいい。今の僕にはお前と戦う理由はない。なんだと？今僕たちの敵は同じだ。仲間になる気はなくても目的は同じだ。正直お前のことは今でも許せない。でもそれより大切なことは。大切なことね。昔のように甘っちょろいことを抜かす気か。何とでも言えばいい。僕の戦う理由は大切なものを守ること。それ以外の戦いをする理由がない。なるほど。つまりお前は私と戦う気はないと。分かったなら目の前の敵に集中しろ。やれやれ。お前に意味がなかろうと、いっそお前の大切なものとやらを襲えば状況は変わるのかな。目の前の敵に集中しろと言ったのはどこの誰だったかな。まあいい。私も楽しみは最後にとっておきたいからな。お前との決着は全てが片付いてからにしようか。よろしくお願いします。まさかこいつと手を組むことになるなんてびっくりだぜ。あのナメック星にいたサイヤ人のガキがこんなにでかくなってるなんてな。それだけみんなが長い時間あの世にいた証拠だ。お前たちとこうして再び戦えること隊長として嬉しく思うぞ。隊長、俺たちも嬉しいです。再びメンバー全員が揃う日が来るとは。この感動を胸にフリーザ様に誠心誠意お仕えしよう。お前たち気合を入れろよ。近くに敵が迫ってるんですけど。ダメだ、誰も聞いていない。仕方ない。
ここは僕が何とかしよう。倒して二人を助けっぞ。仕方ないですね。時間の無駄ですし、すぐ終わらせますよ。
なかなか賢い子供のようですね。誰が一番強いか分かっているようです。ちょっといろいろ訳があるんだ。それより2人に伝えておくことがある。実は今ものすごく強い人造人間21号ってやつを追っているんだ。だからお前たちはデンデのところに避難して。人造人間21号、やだやだ、避難なんてやだ。俺たちも戦いたい。大人ばっかりずるいよ。無理って、気持ちはわかるけどよ、おめえたちを叩かせるわけには。なんでブーさんの時は良くて今はダメなんだよ。それを言われちまうとオラも強く言えねえんだけど。トランクス君、僕たちも戦えること見せようよ。よし、行くぞ。ゴテン、ビューション、はぁ、好きにさせればいいじゃないですか。戦おうが戦うまいが、弱ければ死ぬだけ。あ、足を引っ張ることなんてないよ。俺ってばめちゃくちゃ強いんだから。ならば好きになさい。ただし私の足を引っ張るようなら容赦なく消しますがね。クローンと分かっちゃいるが、カカロットのやつをぶっ飛ばせるなんてな、まったく最高だぜ。あんな偽物を倒したところで何の意味もないだろう。しばらく見ねえうちにカカロットにほだされたか。言っとくが、こいつの後でお前にもたっぷり礼をさせてもらうぜ。ほう、貴様にそんな力があるとは思えんがな。へへ、そいつはどうかな。まさかフリーザのように蘇ってから修行でもしたのか。バカ言うんじゃねえよ。今は波動とやらのせいで全員の戦闘力が同じくらいなんだ。ってことは今ならこの俺でもベジータをぶっ飛ばせるってことだ。何を言い出すかと思えば。うせえ、勝ちゃいいんだよ勝ちゃ。俺がこいつをボコボコにするところ、てめえは指くわえて見てるんだな。好きにしろ。
なかなかクローンが見つからないなんて一体どういうこと？あんなにたくさんクローンを作ったのにどうして？ひょっとしてフリーザたち、まさかこの短期間でここまでクローンを倒すとはね。あいつらにクローンを全滅させられる前にもっとたくさんのお菓子を作らないと。フリーザ、いつまでこんなくだらんクローン狩りを続けるつもりだ？まあクローンを倒すこと自体は無駄じゃないだろ。地球のみんなへの被害も抑えられるしさ。だが元凶である21号を倒さん限りいつまで経っても終わらんぞ。心配しなくてもクローンを始末し続けていれば必ず姿を現すはずだ。セル、なんかそう言い切れるっちゅうわけでもあんのか？21号は人間やクローンを菓子に変え食べることでエネルギーを吸収している。しかしその強さゆえ並のものを捕食しても満たされることはない。つまり戦闘力が高いもの以外は捕食対象にならないということか。求めるのは良質な戦士のみ。そしてあの様子から察するに奴は捕食衝動をそう簡単に抑えられない。食うべきクローンがいなくなれば必ず私たちを捕食しに現れる。私も同じ意見です。出会った頃と今の21号では強さが桁外れです。短期間のパワーアップを可能にしたのはクローンを捕食したせいでしょう。まあそれでもあの女は不満だったようですがね。時間は必要ですが、あの女はいずれ私たちの前に現れます。必ずね。21号はどこまで強くなってんかな。嫌なやつだけど戦えるって思うとワクワクすんな。貴様の出番はないぞカカロット。21号は俺が倒す。そりゃねえぞベジータ。だったらじゃんけんでどっちが先にやるか決めねえか。お前たちに順番など回らん。21号は俺が倒す。だったらセルよ、おめえも入れて3人でじゃんけんだ。やれやれ、こんな大変な時に戦う順番で揉めるなんて、いつもながら心強いよ。だがそうと決まれば残りのクローンも始末するぞ。